て付けに4曲お送りしましたけども、ちょっと疲れましたね。4曲、2曲で、はい、もう息切れしております。息切れちょっと AKB48 じゃないんですけど、うちは AG48 ぐらいか、年齢ですね、年齢ですね。次にお送りする曲はYes I'm Believer っていう曲で、ここからちょっとゴスペル曲の強い曲になっておりますので、皆さんも一緒に楽しんでください。Yes I'm